皆さんこんにちは。店長さしとそんな私でございます。こちらあのキムコタースリース、試乗車でございます。で最初の70、まあ、80キロぐらいで1回エンジンオイル交換してるんですよ。ゼロからね。でそこから300キロ走って今400キロぐらいなんですけど、で今もう1回エンジンオイルの交換を、しております。はい。でこれキムコのドレンボルトね、マグネットがねついてるんですよ。先端にね、はい、だからこう、こうね、こういう感じでくっつきます。はい。まあ、多少やっぱりね、鉄粉ついてる、それを取って、はい。で、新しい、12ミリのね。で、基本的にホンダとか同じサイズですよね。マグネットがついてるかついてないかの違いだと思うんですが、はい。ちなみにこれね、300円弱、うん、でございます。はい。なのでね、でこれ中国製なんですよ。で台湾製もあるんですよね。レーシングとかに使ってるやつ、あれはね800円ぐらいするんですよ。高いんですよ。まあどっちがいいかはね何とも言えないんですけど、はい。ただこれまあ多分ね国内モデルの国内メーカーのねあれドレンボルトにこういうマグネット使ってないから機械精度がいいから鉄粉なんか出ないんだよっていう感じですかね。違いますかね。余計なことですけどね。よほどね精度が高いんだろうな。なのでそういうものは必要ないということで国内メーカーの、ものにはこういうねマグネットつけてないんだろうなと。あ、レッツ4はついてますね。鈴木さんがついてましたね。レッツとかね。あ、ついてるわ。レッツは多分精度があるんで余計なこと。あれ日本製ですけどね。まあそんなところでですね、ちょっとオイル、あとギアオイルもね変えなきゃいけないんですね。300キロで変えなきゃなってね、ちょっとね走っちゃったんで変えましょう。はい。であとここのブリーザーのにね、ここに水がね溜まってるんでね、これは抜かなきゃいけない。これですね。どれギアオイルはここですかね。ここでね入れるのここですかね。このカバー外した方がやりやすいですね。はい。こんな感じで、作業を続けてまいります。ブリーザーを外しましょう。水がね、これぐらい結構溜まってますね、これね。ちょっとね、水を何だって感じですけどね。でこれをまた戻しておくと、これそのままホースでこう外にね捨てられたらいいんですけどね。昔のだったらそうですよね。最近のはねそういうのやっちゃいけないっていうね。まあただまあ水だからいいですよね。オイルとかだとちょっとねその辺にポッと捨てただけ。でこれをちょっと外して、ギアオイル変えるなんかちょっとカバー邪魔ですね。外して、時刻は5時20分。やばい、営業時間を過ぎて、ちょっとね土浦まで出たのが遅かったので2時だったので、なぜかというとですね、午前中にね本当はね車検の予約したかったんですけど、午前中に車検の予約できなかったんですよ。どこもいっぱいで、で午後1で撮って、それで、行ったんですけど、はい、これね、フィルターがちょっとこう、フィルター、ちょっと汚れてますね。ちょっとゴミを払って。で、ここ、これですね。
オイル 0.12リッター、 SAE90 って書いてありました、はい、GL5 でいいんですかね。どうなんだろう、ヤマハとかのギアを、あの柔らかいギアを入れたらダメですかね。やっぱりね、90ですもんね。90って書いてあるところに 10W30 みたいに入れちゃったらちょっとね、問題があるかなっていう感じはいたしますが、ちょっと、ね、エンジンの方先にちょっとね、はい、多少エンジンオイルを抜いて、でね、これで締める。でこれはあのフィルター、いわゆる網のフィルターが付いてるんですね。でそれは、前回100キロぐらいですけどね、その時に外しましたんで、今回はやめて次1000キロの時にやりましょう。そしたらまあギアオイルですね、ここにそのまま落としちゃいますか。これとこれですね、12、12ですね。まず上を外してね、上にはワッシャーが入ってないみたいなんですが、それでいいのかないいのかなって思ったんですけど、ここ平らじゃないですね、こんな少し凸がありますね。だからいいんでしょうね、そういう作りなんですね。下はどうですかね、下はワッシャーが、あの分厚いアルミのワッシャーが入ってますね。下はね、こんな厚いね、アルミのワッシャーが入ってますね。これはね、再利用します。はい、試乗車なんで、ね。なぜかというとね、ほとんどへこんでない。で、もうスカスカ余裕ある。ちゃんと規定トルクで締めれば問題ないです。これは、ね。これに関してはですね、まあ、ギアオイル、匂いがしますね。 120cc あれば、ここにあれば、90っていうとね、いつもあの BM に入れてるやつがそうなんですけど、GL5 ってやつです。その指定が書いてないんですよね。ただ SAE90。どうなんですかね。オイルですよね。
ジンオイルは 900cc ね。エンジンオイルはですね、もちろんカスタムジャパンのオイルでございます。 10W30 の、はい、ものでございますが、あれがなくなったらですね、次はもしかすると 5W40 とかの、車用のやつにしようかなと思うんですけど、ダメですかね。車用の方がスクーターに使う分にはね、抵抗とかも減るんでおすすめなんですけどね。ホンダとかは E1 っていう、あれは摩擦抵抗の少ないオイル使ってるんですよね。クラッチのある、バイクにはあまり向いてない、四式クラッチですね、向いてないんですけど、スクーターにはそれを勧めているわけでございます、はい、なので要は車のオイルでいいってことですよね、うん、これが抜ける間ちょっとね、エンジンオイルで、キムコ好きで、キムコをね、販売でも、やらせていただくことになってやってますけど、何でもかんでもね、キムコがいいっていうことじゃないんですよ。例えばですね、これキャップありますよね。ちょっと待ってください。どうも。国内メーカーだとここにね、オイルの量入ってる、書いてあるんですよ。書いてないんですよ。これ書いた方がいいですね。うん。キムコさん書いてください。よけちょっとお客様みたいなね、はい、あとはオイル入れて終わりとなります、はい、また。